S2 線の外装見ていきます。フロントバンパーからですね、まず右前ですけども、ちょっとこの辺りに傷が、多めについてるかな。まあ薄い傷ですけどね。あとはリブ部分、こんな感じでちょっと、擦ってるところがあります。バンパー本体はまあちっちゃいとびいし傷があるかなっていう感じですかね。で、リップ中央部分はこの辺りですね、ちょっととびいし傷がこう点点点点点とこんな感じでついてますね。バンパーの上の方は特に気になるような傷は見当たらないです。で、左前の方は下の方をこんな感じでちょっと擦ってるところがあるのと、まあ、こういう飛び石傷、あとここにちょっと傷がありますね。でヘッドライトは、左右ともこんな感じで綺麗な状態です。で、ボンネットへこみは特にないですね。で色合わせとかも特にしてない感じでこんな感じになってます。特に気になるような、傷は見当たらないかな。まあ、ちょっと細かいこういう飛び石傷があるかなっていう感じですね。で左の、フロントフェンダー、こちらも、まあ、ちっちゃい飛び石傷があるかなっていう感じですかね。こんな感じですね。まあこの辺も細かい飛び石傷がついてるぐらいな感じです。で、左フロントのホイール、タイヤはですねこんな感じでまだ溝の方は残ってますね。で、ドアミラーはちょっと擦ってるところが何箇所か。で助手席側のドア、ドアノブにちょっと傷がありますね。そこ以外は特に気になるところは見当たらない感じです。で、サイドステップ周り、こちらも特に気になるような傷は見当たらないですね。で、へこみですけれども、フロントフェンダー周りは見当たらなそうですね。で、ドア、ここちょっとへこんでますね。わかりますかね、こんな感じで。あとは、リアフェンダーはここですね、もうちょっとへこんでます。で、ちょっと跡も残ってますね。こんな感じで、ここも気持ちエクボ程度のへこみがあるかな。こんな感じのリアフェンダーになってます。とここもうっすらとした傷がありますね。はい。で、左リアのホイール、リアタイヤは、まあ、こちらも溝の方は残ってますね。で、リアバンパー、まあ、特に気になるような傷は見当たらないかな。な感じですね。まあ、うっすらとしたちょっと線傷が1箇所で、右側の方はちょっと下見るとこの辺の飛び石傷が少しありますね。こんな感じになってます。でトランクはへこみは特にないですね。傷もなさそうな感じで、でリアウィングも綺麗です。色合わせとかは特にないですね。でトランク上面の、色合わせも特に見当たらない感じです。続いて右側面、
まあ目立つような傷は見当たらないですかね。ちょっとうっすらとした線傷みたいのはありますね。で、右リアのホイールです。こんな感じですね。そして運転席のドアはとこの辺の細かい傷がいくつかあるかな。こんな感じですね。まあ、特に気になるほどの大きな傷っていうのはそんなに見当たらないですね。で、サイドステップ周りも特に気になるような傷は見当たらないです。で、右フロントのフェンダー周り、この辺は飛び石傷かな。こんな感じですね。まあ特段気になるほどの大きな傷は見当たらない感じです。で、ドアミラーもこちら側は綺麗ですね。で、へこみはに見当たらないかな。そうですね、特に見当たらなそうですね。で、右フロントのホイールです。こんな感じですね。はい、でホロはこれから新品に貼り替えますので省略させていただきます。以上 S2000 の外装でした。